どうもいらっしゃいませ、プーマです。本日の動画なんですけれども、OB 第3弾登場しましたので、この動画やっていきたいと思います。はい、ということで、まさかまさかの OB 第3弾登場しましたね。ここで OB 第3弾登場するのは正直予想してませんでした。年末だと思ってたな、正直。で、今年に関しては外国人 OB が廃止になって、OB 第1弾が実質外国人 OB、で、OB 第2弾が例年の OB 第1弾というふうに考えると、ある意味 OB 第3弾で確定弾が来たというのは、例年通りに近い形ではあるのかもしれません。とは言ってもダルセレとかスペリグ監督ガチャとかいつもと違うガチャ大量に来てるので、本当今後の展開は読めないですけど、で肝心のセーブライオンズ登場選手なんですが、デニー選手が登場しました。いやーこれね、結構悩ましい選手出てきましたね。なのでね、今日の動画ではまずはこのデニー選手どういう感じなのか、セーブ純正的な評価をしつつガチャ動画ねやっていきたいという風に思います。それでは早速本編いきましょう。はい、それではまずは今回登場したデニー選手の能力解説していこうかなと思います。まずはね、能力ですが、球威78の B、 制球65の C、 スタミナ58の D となって登場しました。前回2018年の登場でしたが、その時から球威査定プラス2となって登場しています。まあ称号でね、球威 A 狙えるようになったのは結構大きいかなというふうに思います。リーグ的なところから話しておくと、球威型なので、まあ無難に使いやすい性能はしてるかなと。できればね、称号で球威 A 乗せたいところではあります。ちなみに今回デニー選手が登場したおかげで、西武ライオンズのシリーズ2登場した投手だけで QEA8 人コンボ出せるようになりました。これはね、結構でかいかもしれないですね。ただ無難な性能はしているものの、ちょっとスタミナ低いのが気になりますね。中継ぎで置くときにちょっと打たれたりするんじゃないかなという懸念はあります。まあ、称号で QEA 決められると、実質表ステータスだけならシリーズ1のギャレット選手とほぼ似ているステータスにはなりますので、まあ、ギャレット選手に近い運用をしていくっていうのがいいのかもしれませんね。そしてリアタイ的には超タイピンチ20丸があります。なので発動すればシンカー4スライダー6になりますので、まあ発動する状況であればそこそこやれるんじゃないかなというふうに思います。まあ、シンカー中心の配球になるんじゃないかなっていうところですね。ただ能力発動しない場合は、さすがにね、シンカー変化量2スライダー変化量4、これはちょっときついかなとは思いますね。まあ本当に特殊能力発動する前提で運用していくピッチャーになるんじゃないかなというふうに思います。で、実際この選手を自分が純正最強決定戦でどう使うかの話なんですけど、まあ正直ね、何とも言えないなと思ってます。松坂選手とか岸選手をシリーズ1で獲得しているなら、そこで QEA コンボを補いますし、まあ多少スピリッツ下げてもステータス差があまりにも大きいので、必須かと言われると何とも言えないところがあるかなと。まあ、ただ持っていた方がオーダーの幅は間違いなく広がると思いますので、まあ、今回は私は獲得をして称号をつけるところまでやっていこうかなというふうには思っています。はい、そうしたらガチャ画面来ましたので引いていきたいと思います。で、今日に関しては60連引いていこうかなというふうに思います。さあ、ということで早速いきたいと思います。ではお願いします。さあ、でね、まあやっぱ今回の OB なんですけど、まあ正直メンツ渋いかななんて思ってます。まあ個人的にはね、もし来るとしたら TS5 段形式みたいな40連確定形式、そういう感じで来るんじゃないかなっていうのはなんとなくうっすらね予想はしてたんですけど、まあまさかね、通常の確定弾と同じような形式これで来るとは予想はしてませんでしたね。お、 A ランク、お、宮崎さんありがとうございます。まあね、やっぱそういうところを考えるとね、ちょっとやっぱ渋いかなっていうのは正直なところです。いくらアーティストの選手いるとはいえっていうところですね。さあ、そして10連目は佐野さん、あざす。お、佐野さん、でもこれ結構いいですね。 S ランク当たれば多分もう極みにできるラインまで来ているんで、ありがたいですね。はい、そしたらもうね、続き20連目いっちゃいたいと思います。お願いします。さあ、でね、まあやっぱね、アーティスト2人、江藤さんと石峰さん出てますけど、まあ今回の当たりは多分ね、石峰さんかなというのは個人的な意見ですね。まあ12球団とかやってるんだったら、石峰さんランキングとか今回緩いと思うので、まあ、石峰さんとかは結構当たりな選手の部類にはなるんじゃないかなというところですね。まああとリーグ勢だったら成瀬さんとかですかね。まあただ必須かって、おお、おっと、これはちょっと待て。予想してなかったけど、お、おお、来ない、来い、お、来ない、お、今宮さんありがたい、極印象ダメできる、これ10連目確定だよな、お願いします。お、セラさん極みに確かできるので、これ結構ありがたいかもしれない。いや、嬉しいですね。
ありがとうございます。ありがたく使わせてもらいます。はい、そしたらね、もうすぐ来ちゃいましたけど30連目になります。ここで S ランク OB が確定になりますね。いや、ほんとさっきね、すり抜けちゃったんですけど、ちなみに確率で言うとどれぐらいかというと、S ランク出たら 50% なので、この 50% をすり抜けたってことですね。はい。まあ、2枚引きできるといいかなぐらいな感じでいこうと思います。さあ、そしたら、引きたいと思います。お願いします。おし、演出、来てほしいね。まあ、せっかくなんでね、デニーさん2枚引きできると、幻突を、できない状況なのでありがたいですが、おっとダメそうだな。で、さっきのちょっと当たりの話に戻ると、まあ、今回ナルセさんとかはリーグ的にはいいのかなと思いますね。あとメッセンジャーさんですかね。ピッチャーの当たりはやっぱメッセンジャーさんが優待的にも、まあ、称号を決めればリーグ的にも強いですし、おっ、これはでかい、マジでありがてえ、あざっす、めっちゃ嬉しい。これでかいでかい。いや、 A ランク出たのはでかいわ。これはいいですね。お、田中幸雄さん。お、OB の A ランク出ますね。結構いいかもしれない。さあ、ということで、ここで S ランク OB 確定となります。ということでね、行きたいと思います。お願いします。バンチ。はい、そしたらね、40連目行きたいと思います。それでは、早速行きます。お願いします。で、そしてね、OB ね、今回の OB ね、一個だけ本当に残念なことがありまして、西武ファン的には。何かというと、秋山さんが来ちゃったんですよ。大英で。もうね、自分ね、この前出した動画で、秋山さんがね、正月ランキングで 90% 来ますみたいなこと言ってたんですけど、まあ、外れましたね。いや、もう本当に。で、今年ね、秋山さん正直出ると思ってたんですよ、西武で。で、なんでかっていうと、もう2年前出たのが、最後に出たのが2年前ですし、で、さらにね、今年の西武、外野手手薄なんですよ、すごく。まあ、なので、まあ、正直、秋山さん今年来ると思ったところがあったので、本当にね、大平板できたのはマジで残念。お、駒田さん。お、駒田さん A ランク3枚目だな。あ、S ランク当たるのか、これ。あざっす。さあ、50連目いきまーす。お願いします。いや、でも秋山さんの話に戻ると、もう本当に残念ですね。まあ、とにかくね、まあ、A ランク当たるとちょっと嬉しいかなっていうところはあるので、A ランク1枚ぐらいね、ゲットできると、まあ、ラッキーかなぐらいな感じではいますけど、まあ、本当に心底残念です。もう本当に期待してたので、まあ、ただ一方で、まあ、秋山さん来なかったってことは、違う外野手、そこそこ強い外野手来るんじゃないかなとも思っていて、まあ、佐々木誠さん。結構可能性上がったんじゃないかなーなんて思ってます。まあ、佐々木誠さんリアタイ的に強いと思うんで来たらありがたいですね。お!やった!あ、秋山さんだ。あざす。めっちゃ嬉しい。はい、そしたらね、もうラストなんで引いていきたいと思います。もうここはね、デニーさんお迎えに行くしかないので、もうデニーさんをお迎えに行きたいと思います。ということで、お願いします。まあ欲を言うとね、もう一枚デニーさん欲しいですけど、どうなるか。おー、レインボー、いいね。あれ、これ2枚引きだっけ、レインボーって。調子くんレッツゴーでレインボーが2枚引きでしたっけ。もう全然演出覚えてないですが、さあ足を引かれ、光らない。さあどう来るかな。当たらん。当たらないのか。まあまあまあ、2枚引きできるとありがたいかなぐらいな感じですけどね。おっ、おお、やったぜ。なんてことだ。素晴らしすぎるね。幻突素材足りてなかったので、ありがたく使いたいと思います。ありがとうございます。いや、嬉しいわ、これ。強すぎる。さあさあ、もう1枚 A ランク来い、A ランク。A ランク来い。いや、来ないか。ということで、最後ね、デニーさん、お迎えに行きたいと思います。ではでは、お願いします。ということで、頑張って育成していきたいと思います。ありがとうございました。